アイカチャンネル。はい、こんばんは、アイカです。今日はですね、博多駅近くの、ウィズザスタイルというところに宿泊しています。というわけでね、恒例のルームツアー行きたいと思います。これはスイートルーム、この辺ね、仕事スペースになってますが、でこっちに来るとベッドと椅子があって、こんな感じでテレビがあって、洗面台とお風呂があります。こんな感じ。そうそう、ちょっとね、いつも撮影してるあのお出かけ用のカメラじゃなくって、メイクとか撮影してる時のカメラを持ってきたので、こう距離がねすごい近く見えて、全体的にね引いた絵が見せれないんですけれども、感じで加湿器があって、で窓がこんな感じでね、こう結構背の高い窓 で上に空調のなんだろう、ぐるぐる回るやつがあって、で壁にオブジェがあって、でその下がベッドみたいな感じになってます。でなんかね、まあ、ベッドのねこう寝心地がいいのはあれなんですけど、この椅子もねすごい座り心地がいいんですよ。回転するやつなので、こう座ってねぐるぐる回すこともできます。今日お天気がねあんまり良くないので外暗いんですけど、でアメニティは石鹸がマークス&ウェブで、これなんだろう、スキンケアがオルタナジャパン株式会社のスキンケアになってます。なんかセラムみたいなのもちゃんとあります。このスキンケアのなんだろう、説明書みたいなのもちゃんと置いてくれていました。こうね、結構ね館内もいろんな絵が飾ってあって、割とねモダンな雰囲気ですね。なんかサイトとか見るとなんだろう、ちょっとリゾート地っぽいのをイメージしてるのかなと思うんですけど、エレベーターの感じとかはね重厚なちょっとヨーロッパみたいな感じの雰囲気で、割といろんなテイストがあるんですが、そんなごちゃごちゃしてないような雰囲気ですね。お風呂場のアメニティがなんかこのシリーズです。イタリアのブランドだそうです。コンフォートゾーン、なんか聞いたことあるようなっていうぐらいしか知らないブランドなんですけれども、左にお手洗いがあって、で右がお風呂ですね。お風呂がねすごいんですよ。こんな感じでアメニティがあって、でこっちがシャワーなんですけど、天井がね吹き抜けになってるんですよ。まあ上ガラスなんですけど、あって、ね、すごい声が響いて、でお風呂から見るとこんな感じ。でミニバーもついてますよ。こんな感じです。あ、映んないな、真っ暗で映んないですけど、ミニバーもね結構充実してます。ジュースとかね、アルコールもなんですけど、こういうのもあって美味しそう。後で飲もう、これ白桃で。こんなね瓶入りのジュースも何種類かあります。あとなんだろう、思い立ったらジェンガできるようにね置いてくれています。で私が結構好きなのがこの機械にガチャってして入れるコーヒーですね。これもすごいたくさん種類が置いてあるので、まあ、朝なのでねコーヒーを飲もうかなと思います。まあ、ちっちゃい方のカメラ持ってきた方がちょっとね引いて写せたので、全体の雰囲気がもう少しお見せできたかもしれないですね。でここはね結婚式とかでも結構使われているみたいなので、利用することある方もいらっしゃるかと思いますがね、すごくいいホテルでしたよ。こんな感じです。はい、すごく快適なホテルだと思います。でバルコニーも結構広いんですよ。このスイートになると個別のバルコニーみたいな感じで、普通のお部屋はこう
横つながり、だからお隣さんとこうバルコニーを共有してるみたいなお部屋の作りになっているそうです。外はね、こんな感じです。なんかプールとかがいっぱいあって、なんだろう、こう挙式とかあるときにこのあれかな、中庭的なところも使うのかなっていうような感じになっています。で、向こうの建物の一番上がなんかスーパーになっているらしくって、ちょっと画面じゃ分かんないかもしれないんですけど、すごいね、湯気が出てます。あ、映ってるかな、湯気なので、あそこでね、時間があったらスーパーをこうね、利用することもできます。で、お部屋でね、なんかこうオイルトリートメントとかも受けることができるようです。そう、でも今日ね、もう12時にチェックアウトしないといけないんですよ、ね、でも住みたいぐらい快適ですよ、ここで。朝食はこのフロア専用のラウンジが隣にあるので、まあ、そこで朝食を食べて、まあ、お昼はね、ここのレストランで食べようかなと思っています。というわけで今回は博多にあるウィズザスタイルのスイートルームのルームツアーでした。